デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このセクションでは、Lenovo ThinkPad X1 のメンテナンス手順を詳しく説明します。まず、必要な工具を用意しましょう。ドライバーセット、ピンセット、エアダスター、そしてマイクロファイバークロスが必要です。手順を始める前に、ノートパソコンの電源を切り、バッテリーを取り外してください。1外部クリーニング、まず、外部を清掃します。マイクロファイバークロスを使い、全体を優しく拭いてください。特に、キーボードやポート周辺はホコリが溜まりやすいので、注意が必要です。2うつべクリーニング、外部がきれいになったら、内部へ進みます。背面のネジを外してカバーを取り外します。ここで使うのは、プラスドライバーとトルクスドライバーです。注意してネジを外し、どこに置いたかを記録しておいてください。3ファンの清掃、内部を開けたら、ファンや冷却システムを確認します。エアダスターを使って、ファンのホコリを吹き飛ばしましょう。これにより、ノートパソコンの冷却効率が向上します。もしこの作業が難しいと感じる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。4ストレージの確認、次に、ストレージデバイスを確認します。SSD や HDD がしっかりと接続されているか確認してください。必要であれば、ストレージの交換を行います。これには、再度ドライバーを使用して、接続を外し、新しいデバイスに交換します。5バッテリーのメンテナンス。最後に、バッテリーの状態を確認します。膨張や異常がないかをチェックし、必要に応じて交換を検討してください。修理前の見積もり提供も行っておりますので、ご安心ください。6組み立て、すべての作業が完了したら、逆の手順でノートパソコンを再組み立てます。ネジをしっかりと締めて、カバーを元に戻してください。すべてを元通りにしたら、電源を入れて動作確認を行います。問題がある場合は、電話不要、移動不要のサービスをご利用いただけます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。